元神チャンネル。こんにちは、ナビゲーターの萩原です。ドクターの元神です。さて先生、当院に来られる患者様の半数は中高年の方々なんですが、はい、来られる方はこんな年で恥ずかしいっていうふうに皆さんおっしゃるんですね。はい、50代、60代、70代以上の方でですね、包茎手術とか増大手術をお考えの方に多い傾向で、はいはい、今更この年で手術を受ける人なんていますかって申し訳なさそうにお聞きになるんですけれども、はいはい、全然いらっしゃいません。めちゃくちゃ多いですよね。そうですよね、はいはい、でこの年になってペニスのことなんかで悩んでるのは自分だけなんじゃないかっていう思いが強いようなんですけれども、そんなことないですね。そうですね、はい、その年齢に応じた悩みっていうのがあると思うんですけれども、うん、それが長く蓄積されると余計コンプレックス強くなっているような感じに見られませんか。はい、はい、質問の中にはですね、年を取ると傷が治りにくくて手術を断られるんじゃないかって思ってらっしゃる方もいらっしゃるんですが、その点どうですか先生。傷が治りにくいってことはないですよ、年齢によって。そうなんですね、基本的にはないです、はい、まあ、糖尿病とかの方はちょっと治りにくい場合がありますけど、はい、これはまあ、所詮って言ったら言い方悪いですけど、はい、皮膚の手術なんですよ、はい、皮膚の手術って治るんですよ、どうになって。その糖尿病のすごい重症の方でも綺麗に治ります、はい、なるほど、はい、じゃあもう年を取ってるから傷が治らないっていうのは、はい、もう言ったら迷信に近い感じなんですね。わ、はいはい、かりました。で中高年の方々でペニスで悩む理由っていうのが、はい、介護を受ける、まあ、入院した時にお世話になる時の見た目とか衛生面が嫌であると、はいはいはい、まあセミリタイアした方とか、あるいはもうリタイアした方が趣味でゴルフや温泉行く機会が増えたり、まあ、体力向上のためにですねスポーツジムに行く機会が多くなって、はい、人前で着替えるっていう時の見た目が嫌だっていうこと、うん、でさっき話出ましたが糖尿で、むけなくなってですね、まあ、排尿や性行為が困難になる、うん、こういうケースっていうのは包茎手術であるとか、あるいは増大手術で解消されるそうですでしょうか、ね、はい、そういう方にむしろ受けていただきたいっていうかね、はい、長く悩んでるよりか本当に受けていただきたいんですけど、はいはい、なかなかその決心がこう本当自分だけじゃないか自分だけじゃないかと思ってらっしゃるので、うん、ぜひ今回この回を見てですね、はいはいはい、あ自分だけじゃないんだなって思って勇気を持っていただけたら、ね、そうですよね。50代60代もう70代、はい、もう80代の方もいますから、ね、いらっしゃいますね、まあ、そうですね、介護のことを考えて、はい、まあ、あとは70代ぐらいの方でもなんか同じぐらい世代のご夫婦との性行為のために大きくした方とかいます、はいはい、そうですよね、はい、セックスのための機能アップっていうことで来られる方もいらっしゃって、はいはい、まあ、糖尿で向けなくなってセックスの時に痛みが出るようになったので包茎手術を受けたいであるとか、はい、そう以前のようにパンパンに、まあ、エレクト勃起しないので増大をして女性に刺激を与えたいとか、あるいは十分な硬さがなくなったので ED の治療を受けたいというご相談もあります、うんうん、はいはい、これらはやっぱり同じように包茎手術とか気筒の増大、陰茎の増大、はい、あとは ED に関してはお薬とか、はい、あるいは ED 線と呼ばれる衝撃波の治療ですね、はい、これも年齢に関わらず OK いただけるんでいます。はい、分かりました。でもう一つは早漏に関する悩みも結構あるんですね。はい、はい、で年齢とともに早漏気味になってしまったっていう方がセックスを楽しめなくなった、うん、あとはこの先どれだけ回数ができるかわからないので今の1回1回を楽しみたいっていう方いらっしゃるんですでも多分そういう思いになってくるかもしれないですね僕たちも。そうですね、はい、いやそういう気持ちありますよ今の1回を今の1回を頑張る。もうかなり年齢を感じますからね私もですけれども、はい、そのあたりの早漏防止の治療っていうのはこれ中高年の方々で受けてもらう早漏防止の治療って別に若い世代と変わらないですか。変わらないです、はい、効果も同じにありますよ。なるほど、うん、包皮を取り除く包茎手術であるとか、はい、裏側の筋をカットする小体の切除、ね、はい、あとは気筒の部分に注射して強化する、はいはい、あとは陰茎が感じやすいって方もいらっしゃるんですが、うん、そういった場合は陰茎増大の効果的ですね。そうです、効果的ですね、はい、すればいいと思います。はい、わかりました。こういった、まあ、いわゆる50代、60代、70代、中には80代の方でも十分受けていただける治療がありますので、はい、もう本当一人で悩んでないでご相談いただきたいですね、うんうん、いや本当に気持ち分かりますし、はい、まあ、若い時とは違うのは当たり前なんですけど、はい、まあ、医療の力を借りて現状を打破するっていうのは前向きでいいと思います、はいはい、
なのでお気軽にご相談ください、はい、その機能的な面で心配される方もいらっしゃって、はい、勃起とか感覚に影響ないのかっていうので躊躇される方もいらっしゃるんですが、はいはい、全くないですよ本当に、はい、わかりました。今回は50代、60代、70代、中には80代の方の包茎手術、動態手術は全然行えるよっていうお話でした。悩まずにご相談ください。ありがとうございました。ありがとうございました。ご覧いただきありがとうございました。ペニスのことなので相談すら恥ずかしいという方も多くいらっしゃいます。手術経験者として丁寧親身にお答えいたします。勇気を持ってご相談ください。お問い合わせは概要欄をご覧ください。チャンネル登録もお願いします。待ってます。